さんこんにちは。こんにちは。こんにちは。ボイスコミュニケーティング協会の、第2回柴さんのトークセッションの振り返りトークの収録になります。はい、よろしくお願いいたします。お願いします。今回は理事の私アリーと、理事長の木村でございます。理事のはい長谷川でございます。はい、よろしくお願いします。またこの3人でお送りします。よろしくお願いいたします。はい、柴さんはですね、あの木村さんの、はい、同級生、幼馴染幼馴染ですね、ですね、もう幼稚園から一緒ですんで、はい、トークそのものはですね、すごくしやすくて、まあ、なんだろうな、自分たちいっぱいね、あの彼と同級生の今でも付き合いのある友達とかがいるんですけども、うん、彼らでもなんかこう突っ込みきれなかったようなことを結構聞けたんじゃないかなと思って、うん、周囲からはですね、だいぶお褒めの言葉をいただきました。売れたとは聞いてないとかなんかビシッと言いましたよね。そこまでは聞いてないなみたいなのが結構いっぱいあったみたいで、まあちょっとですね、全体的にはそういった彼のその芸能活動、矢吹薫時代の話っていうところが多かったんですよね。なんかそういう部分でお二人に聞きたいんですけど、これ印象残ったな、これ面白かったなっていう話あります？まあ面白かったら、まあ何もダントツにもう笑っちゃったのが、うん、デビューがいきなり武道館っていう、もうそこあれも初めて聞いて、しかも本人ギター上手じゃないってそうなんですよ。まあまあ普通の人よりは上手いです、ね、うん、だけどこうバリバリのプロからすると、うん、大したことねえよっていうようなところだと思うんですけど、うんうんうん、時代のなんていうのか、その勢いというか、その銀映えの凄さ、うん、そうですね、っていうなんか全てになんかそこに集約されてるんじゃないかなっていう、何をやってもいけちゃうぞ。本人がね、別になりたくてなったわけじゃないんですよね。まあまあ、見た目いいじゃないですか、王子様っぽいし、幼稚園の時の写真載っけましたよね。見ました見ました。顔こんなしかなかったんですよ。うん、あ、なんだっけ、あのイルカに乗った書類のジョー道道道道道道っぽいですよね、ぽいですね、うん、なんか眉毛の感じとかね、うん、まあ、昔からね、背も高くて顔ちっちゃくてひょろっとしてて、うん、で、なんだろうな、ニヤッと、いつもこうニヤッとした感じなんで、うん、超絶育ちが良さそうなんですけど、うん、もうずっと昔からモテてましたから、うん、まあそういう部分で言うと、スカウトに近い感じなんでしょうね。ああ、なるほど、うん、もう計画的なんですね、じゃあ武道館のそのギターで来いって言ったのが。そうですね、もうでもいきなりデビューが武道館ってのはないですよね。ないですね。でもその大舞台が楽しくてでもしょうがなかったわけですよね、柴さんは。それがまた普通だったらもうこうなっちゃうんじゃないかなって。そこのハートがすごい強いっていうのはもう初めて知った感じですね。あんな感じで多分ヘラヘラーっとこうやってたんでしょうね。ある意味その伝説の、ね、そこだけ聞いていくと本当になんかすごい伝説級な話がダーってきてて、ね、なんかこううわすげえなこの人。あれはもういきなりはびっくりしましたね。だから木村さんはその幼馴染ということで、はい、ものすごく近い存在なので、うん、まあ、あんな感じでもうトークができるんですけど、うん、僕らは田舎で、うん、もう記憶にありますから、うん、そのサンデーズレッツゴーヤングに出てた時とか、実はそうなんですか、僕はもう存じ上げてたので、へー、すげーっていう、へー、うん、いや、僕は銀映えさんとそのグリースと、うん、あと島大輔、うん、ジョニーで、強いということでは覚えてるんですよね。岩井沙織さんですね。岩井沙織さんはだから、岩井沙織さんはそう、なんかでもなんかアイドルでしたよね。うん、アイドルでしたね。うん、ですよね。本当にだから、ちょっとね、ここで言っちゃいけないかもしれないですけどね、アラジンさんとかね、その辺で、まあ、ケース違いますけど、あの歌が好きで、でもやっぱり僕らがね、子供の頃はもうテレビにかじりついて、ね、やっぱ僕、まだその時は音楽はやってなかったですけども、うん、音楽好きで、うん、憧れてたっていうのがあるので、うん、その、レッツゴーヤングの話であるとか、サンデーズの話であるとかっていうのもものすごい印象的でしたし、まあまあその柴さんがこう衝撃を受けた2人のアーティストっていう話もものすごくリアリティがあって面白かったなっていう、僕はちょっとミーハーなところで聞いてたんですけども、うん、なるほど。自分はですね、同級生なので、彼が高校卒業してからまあ
矢吹かおるとしてデビューしたじゃないですか、うん、で自分はそのまま普通に大学に入るともうテレビを見なくなってるんですよ、その辺りから。あ、うん、であの活発にずっと外で、それこそ日曜なんか絶対家にいなかったりしますから、うん、サンデーズもあの、まあ、正直見たこともないし、なるほど志麻さんがデビューしたって聞いたのは多分デビューしてからだいぶ経ってからかな、うんうん、あの頃ってなんだろうな、昔のその小学校中学校時代の友達とはどちらかというと疎遠になっていて、むしろどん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 新しい友達を増やしてたっていう時代だったので、なんかよく本当に知らなくて、でそんなのふーんぐらいなんですよね。で興味も持たず申し訳ないんですけど、まあだからね、木村さんその頃ね洋楽、そうですね、どちらかというと洋楽志向でバンドも自分でやってて、うんうん、っていう時代だったので、確かに、うん、確かに僕レコードは確かに持ってたんですよ、突っ張り、うん、親父も好きでね、だからやっぱりハイスクールロックンロールと、あとだからジョニーのおいでカモンカモンってなの、うん、やつとか、そういうのはだから家にあって聞いてはいたんですよね、親父も面白がってなんかそれを聞いてて、だからそういう、まあ、身近な音楽だったら間違いないんですけども、前回有井さんのお父さんはバイクにも乗ってたっていうことなんで、はい、結構バリバリですね。そっちだったんですね。そっちだったんですね。いやでもヤンキーではないですね、確実に。もうまあまあそんな志麻さんが今はね、うん、尾崎豊さんと、うん、それから吉川晃司さんの2人にボコボコにされて。精神的に音楽的にボコボコにされて、芸能界をまあリタイアして、うん、でそれで現在そのライブハウスを経営してるっていう、うん、ところなんですが、まああの時にも話しましたけど、その一番最初 VCA でこういってご意見を皆さんからこういただきたいっていうような、うん、教会のテーマを作ったきっかけがもう本当に志麻さんの存在だったんですよね。そうなんですよね。でその前に志麻さんのライブハウスで自分たちもこうバンドで出させてもらってて、でそれがこうやって今のこのコロナっていう状況の中で自分たちも活動できなくなったし、それからこうエンターテインメント、音楽、ミュージシャン、ライブハウスみたいなところが、まあ飲食ももちろんなんですけれども、その一番最初に言い方が正しいか分かんないですよ、犠牲になったというか、コロナの犠牲になったっていう、やり玉に挙げられましたもんね。そうですよね。なんかそういうようなところがある、すごくこう今自分とって自分のやっていたことの中の仲間がそういう状況になってるっていう、それなんとかしてあげたいなっていうのが、この VCA の皆さんからご意見をいただきたいっていうテーマにつながってったんですよね。はい、まずはその今大変な人たちの声を集めて、それを何か届けられないかっていうところだったんですよね。まあ今でもまだまだそのコロナ禍ではありますから、厳しい状況は続いているんですけども、なんかその中で、自分としてはその志麻さん含め音楽業界、エンタメ業界、そして飲食も含めて、なんかまだ助けてあげたいっていう気持ちが強いんです。そのあたりなんかこう感じたことあります？志麻さんとのそのセッションの中から。志麻さんとまあセッションしてて、まあとにかく思ったのは、まあライブハウスってやっぱりさっきもね、やり玉に上がっちゃってきつくてっていうところであって、それで。で私はそのあんまりね、お二人に比べて音楽っていうものに疎い立場の人間なので、ライブハウスって本当数えることしか行ったことないし、友達が演奏するから来てくれとかっていうふうにして、まあライブハウスっていうのは行くものであって、日常にないものなんですよね。やっぱ音楽を弾くこともないし、出ることもないし、当然ですけども、だからどうしてもあのライブハウスだいたい地下に降りる階段があって真っ暗で、でもって昔はね、タバコの煙も黙々で、なんかこうサインだからなんかいっぱいのなんかすごいなんかジャングルに入っていくの、正直ね、なんか未開の中に入っていくような人、だから絶対一人では行けない場所で、居酒屋さん一人で入る話っていうのもやっぱりあるじゃないですか、ディープな居酒屋さんに入る話も結構大変だよねって、そこの中に入った時にルールもわからない、何もわからないで入ったところで。ね、大体一人でおとなしくしてるか、ガチッとこう固まってワイワイしてるかで、
自分の存在場所もわからないところなんですよね、うん、ライブハウス。だからなんかこうライブハウスってやっぱりとても敷居が高くて高いですね。だからそれをどう日常の空間として開放できるかにやっぱりない、うん、そういうことがないと、うん、これからライブハウスってやっぱり限られた人の文化、うんうん、さっきのこの前ね川崎さんのやっぱバイクの文化としたと思うんですけど、うん、そこに入ればすごく楽しいんだけれども、うん、そこに入るまでがちょっとなんかこういろいろあるよねっていうジャンルの中だと思うんですよ、うん、だからそこをどういうふうにその垣根を下げて いけるかなっていうところをなんか考えてあげればと思うんですけど、うん、そうですね。まあ自分もその昔からそこは感じていて、まあ、自分はそのタバコの煙に弱いので、うんうん、あの密閉空間で煙の黙々の中にも痛くないんですよ、うん、まあ、それもあってこうライブハウスっていうのは実はもうずっと経営 したい場所なんですね、うん、ただそれとはまた裏腹で音楽が生の音を聞きたいので、うん、ライブハウスには行きたいんですよ、うん、まあ、今時代がそこでマッチして結構禁煙のライブハウスが増えてきてで、あのハニーバーストさんも今禁煙のライブハウスになっていて、自分にとってはとってもラッキーなんですけどまあただそれを除いたとしても一般の人たちにしてみれば相変わらずきっとそのすごいなんでしょうね、敷居が高いということではないんだと思うんですね、うん、冒険 しないといけないというか勇気を振り絞って、うん、行かないといけない空間っていうのは変わらないと思うんですよ、ね、いかがわしいんです。いかがわしいといかがわしいです、ね、だから僕なんかは逆に、うん、そのいかがわしい空間で、うん、あ、ここは俺の居場所だって思っちゃったタイプなんでもうタバコもくもくで、うんうん、でそこにいると逆に安心するっていう、うんうん、っていうその、うん、あの地下に降りていく階段が、うん、自分の部屋へ行くうん、道だったんですよね。入り口だったっていう、うん、なら逆に世の中の方が馴染めないみたいな、うん、音楽でしか表現できないみたいな、うん、生き方をしたんで、僕なんかはやっぱりこうその文化はなくなってほしくないな、うん、そういういかがわしさを、うん、いかがわしいもんじゃないですか人間、うん、その両面性があって、うんうん、それも救ってもらえるというか、うんうんうん、そうか、難しいですね実際に長谷川さんのようなここが自分の居場所なんだと思ってるいかがわしい人たちは排他的なんですよね。他人を知らねえやつ来んなよっていうようなエネルギーを出しちゃってる。この両方あるんで、もう完全に有井さんのような馴染みのない人ともうこってこての人は交わることができないっていうのがこれまでの日本の中のライブハウスとか、もしかしたら演劇とかの劇場なんかもそうなのかもしれないんですけど、そういうことだったんだろうなと思うんですよね。ただこっから先の世の中はどうなんだ、それでもいいのかなと思ったりするんですよ。でもしかしたらその徹底的にコテコテの長谷川さんみたいな考え方の人たちはそういう人たちがだけが集まる空間をきっと作るんだと思うんですよね、うん、もう徹底的に排除するっていう、うん、会員制のオカマバーみたいな、もしかしたらそういうもんぐらいに、うん、もう絶対来んなよって排除するっていうような極端な方向に行っていいと思うんですよ、うんうんうん、ただ、うん、そのいかがわしさの中で、うん、実は排他的なんではなくてみんな不器用なんですよね、うん、実はその僕は一人で行ってたけども、その一人で行ってる中で実は声をかけてくれる人がいる。お前どっから来たんっていう声をかけてきて仲間に引きずり込まれる、うんうん、で結局声をかけてもらえると、あ、なんか喋れるところで喋っていくっていう、なんかそのでそこでまたそれ外から見ると内輪かもしれないけれども、そこはそこのコミュニケーションでっていう、うん、でなんか僕はもうこのボイスコミュニケーティング協会、うん、あ、もうなんかこう似てるなって思ってて、うん、実はどうしたの、どっから来たのって聞いてあげることによって、うん、その人たちは言いたかったことを、あ、喋ってきたって、そう、うんうん、だからその日本のその文化的に村であったりその小さなコミュニティで群れがちであるけども、うん、やっぱりそのオープンマインドで開いてって声かければきっと多分喋りたい人、うん、仲良くしたい人はいっぱいいるんだろうな、うん、で有井さんもどっかで行ってみたいんだよねっていうのはあると思うんですよね、うんうん、だからそこの部分での
あの壁をうまく、まあこれからの時代は壁を作って囲うんじゃなくて、まあそこを取り払って、うん、その人それぞれの個性をまあ尊重していければベストなんだろうなっていうのはすごく思いますよね。うん、まあ、壁はあってもいいと思うんですよ、うん、で厚い薄いもきっとあると思うんですけど、うん、その壁にこう入りやすい入り口を作ってあげるってことかなと思うんですよね、うんうん、今そのライブハウスとか困ってるところって、うん、今まではその囲い込みだけで成立してたのかもしれないんですけど、ちょっとこの先難しい気するんですよね。 そうですね、そこが変わってきますよね、うん、でただでさえ人が動かなくなるじゃないですか。まあたとえその収束に向かってもあまり大きく元には戻らないので、うん、人の流れでは徐々には戻るものの、うん、これまでと同じ考えじゃきっとダメだと、ね、物理的に人が集まるとかっていうのは少なくなりますよね、うんうん、であればそのまま例えばライブハウスという商売をしたいんであればなんかこう変えていかないといけないし、うん、それは変えるっていうのは物理的に、うん、それこそ入り口をちゃんと大きく作るっていうような物理的に変えるも必要だと思いますし、それから経営の仕方とか、それから集客の考え方みたいなものも変えていく必要は絶対あるとは思うんですよね。まあ、今回芝さんのセッションを通じて思ったのはそこなんですよ。で芝さん自体も変えたい、新しい、どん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 こうなんでしょうね、間口を広げるというか、有井さんのような方でも入りやすいような雰囲気を作って、あげないとやばいんだけどっていうね、絶対そうですよね、そんな感じがしたんですよね、考えられてますよね、はい、うん、まあそこで芝さんから出たその VCA へ頂戴した意見っていうのが、うん、もう一度やっぱり音楽を好きでいてくださいっていうメッセージなんですよね、うん、はい、無駄なものを排除するというか、コロナってその無駄をなものからなくなっていくっていう中に、うん、まあ、彼は音楽もその中の一つに入ったっていうことで、うん、すごくこう嘆いてましたけども、はい、ちょうど今その東北の震災の時期で、うん、がまた来ますけれども、うん、やっぱり何か災害があるとこのエンターテインメントっていうのが無駄なものとして排除されていってっていうところで、うん、そのコロナもまあ災害じゃないですか、うんうん、その中でやっぱりこういうエンターテインメントっていうのはまた排除されてるんだなっていうのを、うん、やっぱり僕もそのエンタメの業界にいる人間としてやっぱり感じざるを得ないというか、でもまあエンタメは一時的には排除されますけれども、やっぱりその力をつけるっていう意味でやっぱエンタメの力っていうのは必ず必要になってくるんですよね。だから、うん、ね、被災地でアンパンマンの歌でみんな元気づけられました、うん、やっぱり歌には力がありますので、うん、やっぱりおっしゃる通りだと思うし、やっぱり、ね、あと耳になんかこうちょっとね入ってくるだけでも、意識してなくてもなんかあれなんかこう元気になれたりとかするのってとても素晴らしいものなので、うん、そもそも論かもしれないですけど音楽は必要なものなんだと僕は思ってるんです、ね、ですね、うん、なぜかっていうと世界中どこでも音楽あるじゃないですか、うん、音楽のない国とか村とか、うん、まあ、それこそ本当にアフリカのね100人足らずの村だってリズムで音楽ってあるわけですから、これはそもそもこう人間として生まれた中に組み込まれてるもんだと思ってるんですね、うん、でただそれを今やるのかっていう話だと思うんですよ、うん、地震が起こってるさなかに楽しい歌を歌ってるやつはいないわけですよね、うん、で、そこがなんかこうどうしてもやっぱりこれもちょっと日本人的な考え方もあるのかもしれないんですけど、喪に服さなきゃいけないみたいな、ありますね、うん、じっとおとなしくして反省しなきゃいけない、うん、楽しいこと考えちゃいけない、なんかそういうようなところにすぐ結びついちゃうっていうところが、うん、まあ悲しいなと常々こう思ってるところなんですよね。とはいえ反省点としては今音楽やってないんですよ自分まあギターは弾いてほぼ毎日のようにギターは触って、なぜかまた最近こうこの辺カチカチになってきたんですけど、うん、まあいい意味で
まあ、次の時代のために準備をする時間なんだなっていうのは言われてますよね。まあ、おっしゃる通りというか世間がおっしゃる通り、無駄なものは無駄ということは はっきり分かったのは分かったと思うんですよね。まあ、例えばその会社への通勤の時間の無駄とか、そうですね、もしかしたらこれ無駄だったんじゃないのとか、それから無駄な何ですかね、家賃家賃だからね、東京じゃなきゃいけないのかっていうことで、人が集まんなくちゃいけないっていうところにはそういうのもあります。企業がどんどん地方に行って、そうですね、まあ地方が見直されてっていうのもありますし、そう、無駄も分かったし、新たに見直されてるものっていうのも、このコロナっていうところのきっかけから生まれてきたものだとは思うんですよね。ただそのやっぱり音楽であるとかエンターテインメントであるとか、それからどうしても自分としては悲しいのが、その人が集まれない、一緒に酒を飲めないみたいなことであるとか、それから音楽を一緒に楽しめない、そこの部分がすごく悲しくて、で、柴さんもそこの部分だと思うんですよね。ですよね。まあその理由、そういうところからその音楽は無駄じゃないんだっていうことを彼が言いたいっていうところにつながってきてると思うんですよね。だからやっぱり亡くなって寂しいと思うのは無駄なものじゃないはずなんですよね。だからただどういうふうにまあ楽しむべきなのかっていうところがとてもだから今の状況確かに難しくて、そうですね、ね、本当に音楽はやっぱりライブはライブで楽しみ、まあ、お酒もそうですけど一人で楽しめるものでもある、でもみんなでやっぱ楽しむものでもやっぱりその共同、ね、体験でやっぱ楽しむとすごいやっぱ楽しかったりとかするし、まあ、その会社もね、その今リモートで全部一人一人こうだけど、でも結局ある程度やっぱその集団でいることによって生まれるものって絶対あるわけじゃないですか。ありますね。集団がその場にいることって、そうですね、ズーム上だけではなくって、だからそういうことが失われていく世の中って、逆に何かこうどこかが衰退していっちゃうっていうことであるから、やっぱり無駄なものは絶対なくしちゃいけない、本当にまあそのね、寂しいと思うものは無駄じゃないっていうのは絶対思うんですよね。そうですね。少子化でもあって子供たちが少なくなって、まあ、実際にその若者のバンドが少なくなったって話もされてたじゃないですか、だからそういうのも寂しいなとも思うし、で実際この間木村さんと一緒に行ったんですけども、そのちょっとしたイベントに久しぶりに出向いて行って、でその生バンドで歌うということを久しぶりにやったんですね。その背中で感じるドラムの音楽であるとか、あれはもう音楽というよりは体験なので、だからそういう体験が少なくなって、音楽はデスクトップでパチパチやってできるもんじゃなくて、やっぱ体験してもっと立体的なもんじゃないですか、なんかそういう体験っていうのをもっと増やして、その楽しさを伝えるっていうことももしかするとその柴さんがやりたいことの一つであって、でそれのお手伝いが我々できるのかなっていうのはなんかものすごく感じました ね。だからその生のあの音圧を感じる気持ちよさっていうのがライブハウスじゃないですか。そうですね、生の音楽なんですよ、カラオケはダメなんですよ、本当に音楽ですよ、音楽だから、まあ好きか嫌いかで言うと好きなんですけど、でも生の演奏をもう山ほど体感しちゃっているものからすると生に勝るものはないんですよ。そうで、僕今ボイストレーナーをやってるじゃないですか、でいろんな、まあ、若い人たちと会うんですけども、生のバンドを体験したことがない人が多いんですよ。みんなカラオケで歌ってっていう、じゃあいっぺんライブハウスに遊びに行ってみなっていう話はするんですけど ね。そうするともうすごいです、バンドやりたいですってみんなやっぱ変わるんですよ ね。そうですよね。やっぱり体験が少なくなったっていうのがものすごく、そうですね、でさらに今こう体験できなくなりそうじゃないですか。そうですね。そういう場が少なくなりそうじゃないですか、きっかけが。そうですね。なんかそこをね、本当に個人的には何とかしたい、バンドプロデュースするって言ってましたよね、柴さんと。はい、その場のノリで言ってましたけど、いやでもそれも大事で、やっぱり見に行きたくなるバンドをしっかり作って、ちゃんと音楽を体験させてあげるっていうことをやっぱりその今
現役でやってるバンドさんたちもみんなそれを思ってるし、いやそのヘッドホンで聞くんじゃなくて生で聞くんだよっていうポリシーはあると思うんですよね。だからその音楽プロデュースするっていうのはものすごく僕もやりたいことなんで。そうですね、まあやっぱり芝さんのライブハウスハニーバーストにしっかりお客さんに来てほしい、うん、わけですよ、うん、まずは場所もいいですしね。そうですね。でそこに、VCA として何ができるかっていうことだと思うんですが、うん、まあその女の子バンドをプロデュースして、うん、それをもしかしたらハニーバーストの、まあ、AKB 劇場の AKB のような、うん、ハニバ劇場のハニバガールズなのか分かんない、ね、面白いですね。だからそういうようなことでちゃんとバンドとして音楽としてしても成立するし、うん、それからまあ今の世の中ね売り方っていうのは YouTube であるとか、うん、いろいろ SNS を駆使すれば、うん、まあある程度なんとかなると思うので昔のその音楽の売り方とはもう全然違ってきてますから、うん、まあそれはその道のプロしかできない話ではもう今ないと思ってますから、うん、まあできる限りのことをちょっと一緒に やれたらいいなと、ね、まずは、うん、でそれによって集まってくるという実際に集まってくるお客さんも増えてほしいし、それから軽音のようにね憧れて女の子たちもう男の子でももちろんいいんですよ、やっぱりバンドっていいよね生の音っていいよねっていうようなことを体験させてあげられるようなものも作れればいいなっていうのもありますし、もう一個言うならばそのさっきからずっと出ているそのライブハウスの敷居の高さというか陰わいさみたいなものを上手に払拭させてあげられないかなっていうのがあるんですよね。このコロナ禍の中で楽器は売れてるらしいんですよ。楽器を演奏を家でしようとして楽器を買ってる人っていうのが増えてるので、まあその揺り戻しでそれをいややっぱり人前でやりたいよねっていう人は増えるんじゃないかなっていう、うん、増えてほしいですよね、うん、のがあるので、 YouTube で一人で弾いてみたにとどまってほしくないですね、うん、やっぱり人とやんないと、そう、うん、人とやんないとね、だからそこを期待しつつじゃあ何の準備ができるのかなっていうのがそうですね考えたいと思いますね。ライブハウス採点教室ってことですかね。そうですね、だからまずギター始めた人とステージでステージで楽器聞き鳴らしてみないっていうような、うん、そんなスモールアプローチかもしれないんですけど、うん、そんなことやるだけでもなんかこのこんなところでスポットライトを浴びるだけで結構ね、でそのなんですかモニタースピーカーから音が返ってきたりだとか、うん、なんかそれがなんかすごいなんか心地よく感じるらしいじゃないですか。そうなんですよ。聞く話ですけどね。緊張感もめちゃくちゃありますけどね。でもって別にちょっとうちらがビデオ撮ってあげて、うん、それをデータで配信、ここに上げとくから YouTube まあそれもなんかなんかとしてあげるとかっていうのはあるのかもしれない。そうなんですよ。ハニーバーストがライブ配信してあげて、うん、またそれも集客につながるし、うん、まあなんだろうな見てくれる数字が上がれば、うん、それもいい意味で収益化できるかもしれないので、うん、そういうところでコラボレーションできるんじゃないかなと思ってます、うん、はい、というわけで、芝さんのトークセッション振り返ってみました。はい、ここでですね、音楽はまあ無駄というふうに芝さん言われてましたけど、ね、無駄無駄言ってましたね。ねちょっとね、なんかそれってなんかちょっとおかしいんじゃないかなって、ね、そうそうそう思いましたね。無駄だって言ってるわけじゃなくて、必要だっていうことを多分彼は言いたいんだと思うんですよ ね。そうですよね、はい。やっぱり無駄ってその余白みたいなところで本当に私も必要だなというふうにトークセッションして感じました。ですからその、ね、私がね、まあ苦手としているそのライブハウスそうです、ね、というものの、そのやっぱりなんかポジショニングを変えるために何かこう、うまく VCA として演出して、そうですね、見せ方を一緒にやっていきたいと思います。ご協力できればななんていうふうに思っております。こんな感じで芝さんの本のご意見をまとめさせていただきましたので、はい、芝さんいかがでございましたでしょうか。大丈夫ですか。ではこんな感じで今回のトークセッションを終わらさせていただきたいと思います。どんな感じだどんな感じなんでしょう。皆さん、はい、感想ください。ありがとうございました。ありがとうございました。